泡ただねえもんこれ。
で終わっちまったよ。だってでもね、ゆっくり好きだなったほら。ハンバーグセット終わり。ハンバーグ。ハンバーグ。よし。これ。まさにおかげ。サムネついてれば準備できてます。うん。ここは強いよね。これメインなんですか？本日のメインです。メインアヒージョ。ああ、うまそうこれ。ああ、いやこれやばい。うまい。ああいうまでこんだけ。うわ。うまっ。じゃーん。うわ。もうメインだね。伊達鶏の熱いよ。熱いよ。熱くないけど、ちょっといや邪魔なの。邪魔。撮影所邪魔なの。改めていいなこれ。これいや俺足2本しかないんで、食欲足りないみたいな。僕は食欲薄いんで。そうですよね。食欲薄いんだ。薄い。十分手羽で十分なんで。
しよう、ガリガリして。いただきます。じゃあ胸にちなみに夏料理これ夏料理これあ、ローソチキンラッタ持ってそれ持ってないかな。真っ白。